柿沢浩二は、日本の政治家、大倉官僚。議会は、13位、勲章は朝日大受章。衆議院議員、参議院議員、外務大臣、自由党党首、自由連合代表を歴任した。長男は自由民主党所属の衆議院議員の柿沢、美都。東京府東京市日本橋区古伝馬町に、柿、沢常次郎の子として生まれる。成果は、 江戸時代創業のつづらや、柿沢爪次郎商店。東京都立両国高等学校、東京大学経済学部経済学科卒業。1958年、大蔵省に入省。本省勤務のほか、外務省や経済企画庁への出向やフランス、ベルギーでの海外勤務を経験し、ベルギーに赴任中には、長男のミトが誕生した。 帰国後の1974年より、三木内閣で、井出一太郎内閣官房長官の秘書官を務める。1977年の第10回参議院議員通常選挙に、新自由クラブ公認で、東京都選挙区から出馬し、初当選した。1980年、参議院議員を任期途中で辞職。第36回衆議院議員総選挙に、 旧東京ロックから新自由クラブ公認で出馬し、当選した。しかし、翌年新自由クラブ、社会民主連合の統一会派結成に反対し、新自由クラブを離党。1983年に自由民主党に入党し、同年の第37回衆議院議員総選挙は自民党公認で当選した。なおこの総選挙で自民党は旧東京ロックに、 柿沢天野君吉山口静江の三人を擁立したが、当選したのは柿沢のみであった。自民党入党後は中曽根派に所属し、渡辺道夫の側近であった。1994年4月、首相の細川森広が唐突に辞意を表明。後継首相の選出にあたり、新政党代表幹事の小沢一郎が、 自民党の渡辺道夫の擁立に動く。柿沢は同じく渡辺の側近である、大田誠一、荒井昌慶、佐藤静夫、山本拓、米田健造の5人を率いて離党し、保守系無所属の高市さなえが加わって、政策集団、リベラルズを旗揚げする。さらにリベラルズを母体に自由党を結成し、党首に就任する。 しかし肝心の渡辺は結局自民党離党を決断できず、小沢ら連立与党は羽田務を擁立した。柿沢自由党は羽田内閣に参加し、柿沢は外務大臣に就任する。これは小沢による自民党議員への揺さぶりであった。しかし、日本社会党の連立離脱により、羽田内閣は少数与党政権に転落し、 自民党から提出された内閣不信任決議案の採決の直前に羽田が退陣を表明。自民、社会、新党先駆け3党は日本社会党委員長の村山富一を主犯候補に擁立する方向で調整を進め、これに対し旧連立与党は自民党を離党した海部都市を擁立するも、海部は僅差で村山に敗れ、 村山内閣が発足。同年7月、自由党や高市会が結集し、海部を代表に自由改革連合が結成される。自由改革連合は、新政党、公明党、民社党、日本新党等の旧連立与党グループに合流し、同年12月に新新党を決闘。海部が初代新新党党首に就任する。しかしかき、 佐藤の二人は、新進党には合流せず徳田虎を率いる自由連合に入党。後に自民党に復党した。自民党を復党後は、高校時代の同級生である島村義信が所属していた中曽根派に入会するが、1998年、山崎派の旗揚げに参加する。1999年、 東京都知事選挙への出馬を自民党から打診され承諾。ところが、この後現職の青島幸男が不出馬を表明したため自民が内定を保護にし、元国際連合事務次長の赤しやすの推薦を決定する。柿沢はこれに強く反発し、衆議院議員を辞職して出馬を強行。これに、幹事長の森吉郎が激怒し、除名を決定。 柿沢は自民党を除名されたため、選挙中は自民党を一時的に離党した鯨岡氷助や飯島愛、甘宮リ林らの応援を受けたほか、妻の栄子がマスコミの前に登場して、悲壮感をアピールする選挙戦を展開した。公示日の直前になって、唐突に出馬を表明した石原慎太郎や民主党を離党して出馬した鳩山国を明か 舛添ゾ洋一ら保守系候補が乱立したため票が分散し、得票数6位で落選するが、協卓金の没収は免れた。都知事選落選後、当初は国政へは戻らない意向を表明していたが、2000年の第42回衆議院議員総選挙に、東京15区から無所属で出馬し、自民党の木村務、民主党の間渡隆二、自由党の安妻昭らを破り、 当選。その後、無所属の会に入党した。しかし2003年の第43回衆議院議員総選挙では木村、東に次ぐ3位で落選し、正解引退を表明した。柿沢が国政選挙で落選したのは、初出馬以来この時が初めてだった。引退後は柿沢総合政策研究所を設立し会長。さらに、 東海大学平和戦略国際研究所教授に就任。執筆、講演活動などを行う。2003年、現役時に休暇を過ごしていた山梨県北駒郡、長坂町に今日移し、八ヶ岳山麓の活性化を目指す民間の地域、新興組織、八ヶ岳連邦共和国及び、八ヶ岳南麓風景街道の会を設立し、代表に就任する。 2007年2月、山梨県知事、横内正明により新設された知事特別顧問に招聘され、同年4月就任したが、体調不良を理由に2008年3月をもって辞任した。このほか日本ソムリエ協会名誉ソムリエや、日本ホスピタリティ推進協会理事長、東京都ユースホステル協会会長を務めていた。2009年1月27日に、 食道癌のため、東京都内の病院で死去。去年75、河野通り1。栄子、柿沢美斗。坂田八十郎、聖子柿沢浩二、行け、坂田大二。米、坂田英一。小川久立花の、小雪。湯川秀樹。小川拓二。同期入賞は、大野義則、尾小崎守。 角谷雅彦、スキンバラ俊二、安原忠志ありがとうございます。